ジャック・ダニエル。ジャック・ダニエル。ターザン。ウェットティッシュ忘れた。ウェットティッシュ忘れた。ああ。ウェットティッシュいるんやったら言ってね。いいんすか？ありがとうございます。あ、これいいわ、この大きさ。それいいですか？いいでしょ？うん、ダイソー。ダイソーやね。ダイソー最高。いいよね。このさ、巻きばさみをさ、巻きばさみ。巻きばさみどうしたんですか？やめてや、これ一回もうなんちゅう二軍落ちしたんやけどさ、復活した？なんちゅういろいろ見よったらさ、もうやっぱ初めやっぱ使い慣れんけ使いにくいけど、でもこれだよねみたいなさYouTuber の人がって言われてさ、そうか俺がまだ練習不足なんやって思って、使い慣れてないというか、だって俺今日練習のためにこれを持ってきた。ちっちゃい焚き火台もう置いてきた。いいっす。僕これですもん、焚き火台。いやもうなんそのちょうどいい大きさのやつやん。ちょうどいいっていうか、もうなんちゅうの、それ自体ちっちゃいやん。これにヨガしに目の前で組み立てる。本当にさ、これ良さいいよね、これ良さそうよねって言いたくてさ、めっちゃ探すけどさ全然出てこん。でこれがさユニフレームに近いとって、ユニフレームやんって思って探しようけど、ユニフレームのなんかソロなんちゃら
ってあったけど、これやないんって思ったけど、うん。いや、形が違うって思ってさ。なかなか。全然出てこない。本当は五徳があるんですよ、専用の。あ、そうなんでもその焚き火台自体で1万円なんですよ。一番で五徳が1万4000円なんですよ。意味わかんないでしょ。まあ、五徳ありきだよ。意味わからんと思って。ミニフレームが結局かさばるんですけどね。まだ俺めっちゃ風が強いで、もう風防がないとダメみたいな状況ってまだ味わったことないけどさ、全然風防を欲してないよ今。風が強い日、本当やばいっすよ。ねえ、その風防欲しいってなります。結構その風防自体も飛ばされよう動画とかもあるやん。はい。でそれで食べ物がひっちゃげたりさ、はい。そんななるって思いながらなる。なるんやろ。すごいなる。まあまだそこに至ってないけど、俺の中でもう全然平和な日常しかない。僕風全然ないっす。びっくりする。少ないんかね。なんかこう山のあれで守られてるんでしょうね、風流れ的に。まあ、上の方はあるんやろうけどね。そうなんよ。俺も最近はい。屋根つけてないんよ。お、そう言われてみればそうや。もうね、煙。もう溜まってしょうがねやばい。超煙。え。で、全然結構抜けんやろ。ね、雨降り寄ったりとか、もうその日差し的な部分があれば貼った方がいいんやろうけど、もう無理って思ってと、こうまあ雨降ってなかったら上を見れるやん、これやったら。はい。
最近貼ってない。確かに花前の景色は綺麗っすよ。うん。オイルランタン買いました。あ、それは初？前も持っとったけどみたいな。いや違います。今日来ました。オイルランタン初？初です。あ、なんそれ100点スタックのオイルランタンって大きさがあるやん。中、色は黒。あ、黒なんだ。いや黒が一番安かったんですよ。あ、そうなんだ。2000円。じゃあそのさ、大中小あるやん。はい。で、多分中はなんかいろんな色があるみたいな、そうですそうです。な感じやん。はい。確かに。そうです。いや、俺もね、小を買おうって思いよんよ。小はブロンズだけです。ブロンズだけしかない。けど、多分明かりの大きさとか変わらん感じやったよね。はい、そうです。確か変わんない。じゃあもうちっちゃくてよくねって思って。僕も迷ったんですけど、冬もこの感じで行きたいと思ったんですよ。で少しでもあったかくしたいなと思って。それあったかいん？結構あったかくなるみたいですよ。ああ、そうなんや。じゃあ中の方がいいわけ？そうです。僕最初大買おうとしてました。でも明かりの度合いが一緒なんやったら一緒なんじゃない？周りの鉄が温まって。ああ、そういうことか。ちょっとどうしたらいいん俺。もう本当になんかさ、もっとちょっといいやつ、名前忘れたけど、フェアハンド。その辺あるやん。どうなんかなーって思いながらさ。僕ももう初戦オイルランタンとなったんで、初戦した時が一番安い。結局なんていうの、所有欲ね。ある人はそのドイツとか欲しいんやろなと思って。僕はランタンであればもう使えればいいです。もうそこまでこだわらずみたいな。やばい。火事。お疲れ様です。お疲れです。いや、何それ。アル中カラカラみたいな。いや、もうね、普通の300ぐらいのシェラカップじゃ間に合わんと思って、今日ナフコで初おろしチタンの、折りたたみのやつですか？大きいやつを買ってきて。大きいバージョンあるんですね。あった。こんくらいないと。これ絶対いいんですか？熱いけ大丈夫？もらっていいんですか？いただきます。それもうやけどするやつやけ。豚バラ
餅の中がうんみたらしうまっ、を YouTube でさ、うまっ、伊豆の主釣り、ああはい、うんあの人が作るよっいやて。うまっ、豚に巻くって思っていやでもうまい、合う。本当？熱っ。うんうん落ちたんもうそれはみたらしやべえ、もう今日一番燃えようめっ、うまいね。これありやな。うん武骨のやつがいいな。がっつり外人のやつって見たことある？いやめっちゃ見てます。あの人たちはちょっとキモいですさやばくないですか？もうなんか肉丸ごと木に吊るしてるでしょ。木に吊るしてみたいな、その焼くみたいな、もう鳥とかさ、チキン丸ごとみたいな。ああはい、でもさ、初め来るときさ、もうリュックサック1個でここの場所ではできたぜみたいな感じでしてさ、お前絶対チキン持ってなかったやろっていう。いや一回チキン出してるとこ僕見たことあるんですよ。そうな。クッカーあるじゃないですか、あれに丸ごと押し込んでました。ああ、そういうこと。こんなとこから出したと思いながら。でもさ、あれ1週間ぐらいデイズ1みたいな感じで来るけどさ、いやお前7日目そのチキンどうするんみたいな。あの人たちも焼けば大丈夫やろみたいな感覚なんです。そういうことなんかね。俺もちょっとだってめちゃくちゃよく焼きするじゃないですか。まあね、焦げる一歩手前みたいな。だからまあよく焼きすればいいやろみたいな感覚なんかな。キャンドゥのアルコールストーブを買った。ああ、爆発するやつ。うん。どうです？使いました？使った。いい感じです。なんかもうそんなに、なんちゅう。3分の2まで入れてくださいって書いておけ。ちゃんと守れば大丈夫。なんかもう、ちょっとだけ入れてとかやったら多分、そうなるみたいだけ。そうじゃなかったら、まあまあ全然普通に使える。俺もうすごいっす。すごいっす。すごいっす。 DOD のああ、椅子ですか？椅子。360度回るやつ。回らない。あれ？回るんじゃなくて、その足の長さとか変えれてとか、角度が変えれる。そんなんあるんですか？で、めちゃめちゃ広いというか。それ狙ってるんですか？もう予約した。マジ？あれ、それどこのやつかね。これバンドックです。じゃあその欲しいちよったやつは DOD の焚き火チェアやろ、じゃなくてすごいっす。そっち買ったんですがマジですごいっす。そうなんですか？ちょっと見て、調べて。今じゃなくてもいいけど。マジやばい。そんなそもそも
も十分すごいですけどね。いや、もう全然満足よ。満足しとんやけど、もう動かんくなるやん。はい。それが嫌というか、今のスタイルやったら全然これでいいんやけど、こうなんかちょっともうちょっと違う時っていうか、もうちょっと高い椅子はいはい。でこうちょっと動いたりができる感じも欲しいなって思って。ああ、足をですね。そうそうそ高さを変えられるう。んだ。そうそう、もう、この高さも変えられるわけよ。うんうんうん。変えられるのと、その、前後ろも、うん。長さも調整できるわけよ。はい。だけど前のめりにしたら食事するとき、うんうん。だからもう完全に後ろにすれば、もう寝転べるみたいな。でも結構いい値段しますよ。9000円。 9000何歩ぐらい。で、今、また、最近、公式になんちゅうの、再販するになって、はい。 9000何歩やけど、あ、再販なんですか？もう一回うんうん。出しますみたいな感じで。でもその前ね、やっぱもう倍ぐらいになっとった。値段ですか？うん。やば。なんで転売？もう転売よ。TC にしたのは、はい。やっぱもうそこで焚き火する。あ、そうです。ここで焚き火するためですよ。でも、これにしたんで、そのタープを塗っていかなくてよくなったんで、楽です。撤収も楽やし、立てるのも楽やし。まあね。タープがいらないって素晴らしいな。まあ2個せないけんけね。うん。そうなんですよ。この声は猿なんかね。これ犬じゃないっすか？犬？いや、わかんない。なんか犬っぽいっすね。人がハイテンションで登ってきてたんですよ。俺毎回そう思っとんやけど、でも今から車もバイクもなしにハイテンションに登ってこんやろうなって思って。いや、でもわかんないっすよ、若い人たち。そうなんかね。だって僕登ってました。もうお前か。この東京キャンプのさ、はい。五徳を置く高さをもっと切ろうかなって思ったんやけど、焚き火で焼くんやったら、まあこんくらいなんかなってね、なんかいや、そんくらいでめっちゃ良さそうですけどね。ぐらいなんかね、なんかもっと置き火というか、もっと直。まあ言うたら炭的に、炭っていうかもう燃え切ってさ、ああ、置き火になった時にやっぱ遠いなぁと思って、もうちょっと切ろうかなと思ったんやけど、もう薪を組めながらやったら、やっぱこのくらいいるんかな。
うんうん。なんかピコグリルって常に燃やしてるイメージですけど、まあね。焚き火にならないイメージです。これももう短いバージョンなんよ。はい。でももっと短くしようかなと思ってさ。でもその簡単にできるもんなんですか？もう単純に切らないけんよ。の金切りの子で。うんだからもう今短いのも買っとうけ、長いのを全く使ってないわけよ。じゃあ長いのを短くするんですか？いや、もうそう、長いのを短くしようと思っとんやけど、でもこう見よったら、うん。もうこれでいいんかなって思うな。なんか置き火でも全然そんぐらいの距離感で良さそうですけどね。この前にもう完全に置き火でしようとして焼き鳥を焼こうとしよったんやけど、やっぱちょっと弱かったんよね。でもみんなこれで使いようんやけど、これでいいんかなって。まあ別に作っても損はなさそうですけど。まあもう一本あるけどね。使ってないなら全くもう何の火にもさらされてないやつ。ピカピカ。ピカピカ。猿は猿じゃないね。機械的な音です。皮から焼いた方がいいんかい。わかんないです。それこそググってみたり。もうめんどくさい。多分皮からじゃないか。皮やろね、多分。おいしょ。焼き網を買ってさ、なんかどこやったかな、違うメーカーのどこやったかな、忘れたけど、なんかその言うたらピコグリルにも合うよみたいな、いいよこれ。なんかめっちゃちっちゃいですか？ちっちゃい、そのまあ網自体はちっちゃいけど、じゃあこうピコグリルもやけど、片っぽには支えがあるけど、煙たいんか？反対側は何も支えがないけ、結構もうそれでこぼすがあるみたいなのがあって、これ両方とももうちょうどそんくらいな大きさやけ、いいんよ。お前適当に返事したやろ今。いやいや見てます。こっち側の網になっとるやつは、こう支えがあるわけよ。まあこの字になってるわけ。こっち側はあるけど、向こうは何もないから、まあなんか動かしよってこうしたらガタンってなる。その既製品は。それ買ったの1枚だけですか？
とりあえず1枚買ってどんなもんか。2枚買って、あ、でもそっか、うなぎ次ぐらいか、2枚欲しいなって思う。そう、まあそうなんよね。1枚あれば全然。でももうそこで1枚あれば焼肉的なもんも。でこれと同じやつのなんちゅう、もうこの字のやつもあるわけよ。こうその網じゃなくてあ、棒だけのやつの、それも買おうかなって思いながら。でも今現時点何の問題もない。網が確かになんかこの字の方が良さそうですけど、棒だけのやつは全然良さそうですだけどなんかここに鍋とか置いた時にちょっと動かしよったらガシャーンってしてしまいがちなんやないですかね。僕その棒結構いいなと思ったんですけど、やっぱこうあれば不満はあるんですあるというか、俺今日初めてこの棒を使ったけど。でそれまでもうやっぱ火が遠いと思って、100均の100均の足が出る網を下に置いてみたいな。ありますね。それもうそれしか使ってない。けど別にそんなガチャガチャ動かさんけこれでもいいやんって思ってさ。でもなんだかんだそれ不便みたいな感じというレビューがあったから、レビューがどうなんやろうなと。わからん、その鍋で調理とかになったら、なんかちょっと動かしたりしよったらやっぱ使いにくいんかな。そのちっこいの持ってきてない。今回は初めてですか？どれが？はいじゃない。どれ？いや、ちっちゃい焚き火台です。1個前から。前回持ってきたけどもう使わんやった。全然ないならないで大丈夫。大丈夫なんよ。大丈夫なことは知ってたんやけど。ガシャンがやりたかった。ガシャン一回ガシャンしたいやん。もうガシャンは一通りできたけどもういいみたいな。もうガシャン結構したっけね。もう俺絶対全然スームルームでいいもんね。それいい。最初僕スボさん買ったら満足って思ってたんですよ。ああ、そうなの？勘違いして。で1万何本で買ったって言って、でバンドクのソロベースデラックス3万円ぐらいするんですよ。俺でも2種類あるんですよ。デラックスと普通の、普通のやつはスカートついてないんですよ。でもスカートついてたよな。でも横に壁みたいなのがあるんですよ。デラックスの壁も入ったし、あれどこやったっけなで一緒にキャンプした時によう見たらスームルームで。そうよ。全然いいや。じゃあ俺これもめっちゃ見とんやけどね。なんか誰かが YouTube でそのソロベースとの比較をしよって、結果なんここなんやろ、大きさとかそのなんか使いやすさとかなんかそれぞれで点数つけていきよって、言うたら総合点が結局ソロベースの EX よりもスームルームの方がコスパも含めてその点数
が高かったわけよ。うんじゃあ、スームルームでいいやん。うんうんこれで、やっぱちょっと、結果やっぱソロベースの方が上ですねっていう話やったら、俺多分ソロベース買っとったと思うんやけど、いや、安くて最終的にいいんやったらスームルームでいいやんそうですって確かにだって全然不満ないもんね、うんここが嫌やなとも思わんしさ。マジでこれは正解や。4000円でそれはだってめちゃくちゃ安いっすもん。いや、お買い得。と思います。うなぎがめっちゃ焦げたカリカリなんやけど。程よく。しまった。ちょっとやりすぎたな、これ。もうちょっとふっくらな。お気入りじゃないとふっくら難しい。そうなんやな。で、そこを、どうなんかなと。カリカリやないかこれ。靴を履くのがめんどくさいからいやもうほんと靴履いてください。いただきます。うわ、うな重だ。ちょっとね、ぬるいかもしありれない。がとうございます。びしゃびしゃやないかいや、そりゃそうよ。順旅も確か同じこと言ってましたよ。俺も靴脱ぐけどびしゃびしゃなるって。かぶっとんなキャラが。かぶっとる。本当は山椒を買おうと思ったんやけど、でも山椒のなんかそのちっちゃい瓶とかあるやん。俺もう年1回2回しかこれ振らんなーって思ってさ。かわいい。いや、使わんやろ山椒って。山椒って他に何にかける？麻婆。いや麻婆ってさ、また違うやんっていうか、山椒の種類が違うやん。あ、そうなんですか。中国寄りの山椒。麻婆。ちょっと辛いしびれる的な山椒って、なんかね、花山椒。普通の山椒じゃなくて、なんか中国読みみたいな花忘れたけど、またちょっと別なわけよ。しびれる感じのやつは。普通うなぎとかにかける山椒はなんかちょっと香り的な、じゃないんよ。でも俺もいや僕も分かんない。ちょっと一回調べて。でも僕さっきの麻婆にかけたのは山椒って書いてありました。普通の山椒やった。
醤って言ったらそんな使う機会ないっすもんね。焼肉にもかけないですよ。ないよ。だって他、ちょっと、山椒にかける食べ物は、ってされても、もうなぎと麻婆と、あとなんていうのう、うなぎ、麻婆、終わり。もっとまるやろ。終わり。ないやん。うん。うなぎからね。カリカリやないか、これ。うん。てか米がめちゃくちゃいい感じに炊けてますね。そうやろ、でちょっと固めに、いやでも全然好きなんですよ。俺、固めが好きなんよ。うん。あ、僕もで。だってこう、米をうん。炊けたっつって、うん。こう、ほぐす感じの時に、うん。ちょっと、ねちょねちょっていうか、ああ、はい。なるやん。ベチベチみたいな。そうそう、もう、いや、じゃな、違う違う違うって。ああ、わかる。この、僕もヤマメ嫌いです。ちょっとパラパラしたいんよ。固めやったらご飯2杯食べれるのに、ヤマメやったらもう1杯でいいやん。